熊本駅には SL 人吉を一目見ようと多くの人が訪れました。楽しい気持ちもあるんですけど、やっぱりもうこれが最後なのかっていうちょっと寂しい気持ちと、もう入り混じった状態で多分今日はご乗車することになるかと思っています。SL 人吉の機関車は100年以上の歴史がありますが、老朽化のため引退が決まりました。運行最終日は熊本博多間を往復します。ラストランの始まりです。すごい思い出が詰まったもので、僕自身乗ることはできなかったんですけど、すごいいい列車だなと思って見させていただきました。感動ですね。最後の汽笛だと思って感動しました。こちらは乗客が撮影した車内の様子です。その後、博多駅に到着した SL 人吉。熊本駅へと出発しました。熊本市北区の田原坂駅近くでは SL 人吉を見送るための展望所が出現。地元の建築士太田幸夫さんが多くの人と一緒に見送りたいと2ヶ月かけて自費で整備しました。この看板も自ら制作しました。来てほしくない日が来ちゃったっていうところですかね。悲しいですよね。だから今日は最後の最後に目いっぱい手を振らせていただきます。カメラの愛好家や親子が集まった手作りの展望所に SL 人吉がやってきました。そして500人以上が集まる熊本駅に SL 人吉が到着。最後の運行を終えました。機関士さんたちがみんな機関士さんたち中に乗られて手振られてるのを見て、もうやっぱグーッときて、本当に最後なんだなって。また脱線なので、復旧がね、進むであれば SL がねまた九州に来ることを復活することで願っております。100年以上の歴史に幕を下ろした SL 人吉。 JR 九州は機関車を人吉市に無償で譲渡します。